はい。ですね、まあ、事務所案内所に関する規制の、ま、規制ですね。ここですね。で、そして案内所の届けからいきます。届け法。免許を受けた国土交通大臣、案内所などの所在地の都道府県知事を経由する、または都道府県知事と案内所の所在地を管轄する都道府県知事に対し、その案内所で、案内所などで業務を開始する日の10日前までに届け出なければならない。届け出事項は所在、業務内容、業務を行う期間、専任の他県市の名前、そして事務所、案内所に関する規制のまとめ、事務所は、従業員名簿、帳簿、報酬額の提示は事務所の場合は、しなくてはいけない。で、専任の宅建者は5人に1人、標識は出さなくちゃいけない。届け出は、変更の届け、もし、括弧免許替えの届け出しなきゃダメ。契約止血などをする案内所、まあ、要は注文を取るってとこだよね。専任の宅建者は1人で足りる。あ、まあ、要は事務所じゃなくて、テントとか、宅建士のいるショールームとかでそこでも契約ができるところであれば、従業員が20人いようと、まあ、1人で足りるという感じですね。標識は出さなくちゃいけない。案内所等の届け出が必要。契約止血などをしない案内所、まあ、ショールームで、ね、本当にショー見せるだけ、展示だけだよね。従業者名簿、帳簿、報酬額の提示はなし。専任の宅建士も必要なく、標識だけが必要。届け出は不要。宅地建物の所在の場所。これも、従業者名簿、帳簿、報酬額の掲示は不要。専任の宅建士も不要。標識だけが不要。まあ、不要、標識が全部いるよっていうことだね。届け出もなしです。そして、自ら売り主制限。これ、自ら売り主がめんどくさいね。自ら売り主制限の、適用範囲。自ら売り主制限は、宅建業者が自ら売り主となって宅建業者でない買い主と宅地建物の宅建契約を止結する場合に適用される。宅建業者、売り主の宅建業者が買い主宅建業者でないもの、あ、そういうことか。要は宅建業者が持っている物件を宅建業を営んでいない一般の消費者の人に売るときにかかるのが自らが売り主、自ら宅建業者で売り主をしているときにかかる制限ってことね。はい、クーリングオフ、これが面倒いですね。クーリングオフは全部面倒いって言って言うてるけど、クーリングオフ制度の適用の有無、クーリングオフができない事務所、宅建業者の事務所、宅建業者の事務所以外の場所で継続的に業務を行うできることができる、事務施設を有する、まあ、支店みたいなものか。で、宅建、売り主である宅建業者からの代理媒介の依頼を受ける。依頼を、依頼を受けた宅建業者、市原さんの場合、宅建業者、代理媒介をする宅建業者を含む、が専任の宅建士を置くべき場所、土地に定着する建物内に限る、まあ、テントじゃダメってことね。まあ、仮設で移動式だからね。で、契約に関する説明をした後、展示会などの催しを土地に定着する建物内において実施する場合の催しを実施する場合、相手方申し込み者買い主からその自宅勤務場所で売買契約に関する説明を受ける旨を申し出た場合の相手方の自宅勤務場所、喫茶店ホテルはクーリングオフ制度の適用がある場所として試験によく出てきます。確かにね。で、相手方申し込み者買い主からその自宅勤務場所で売買契約に関する説明を受ける旨を申し出た場合の相手方の自宅勤務場所、相手がホテルを指定した場合はこれに当たらないわけよね。次のいずれかに該当する場合は、あ、そうなのか、クーリングオフをすることができなくなる、宅建業者が申し込みの撤回などを行うことができる旨およびその方法を書面で告知した日から起算して8日間を経過したとき、買い主が宅地建物の引き渡しを受け、かつ代金の全部を支払ったとき、クーリングオフの方法と効果、クーリングオフは書面で行う必要があり、その書面を発したときにクーリングオフの効力が生じる。書面が届いたときではない。その書面を発したときが効力を感じる。効力を発する。生じる。
クーリングオフが行われた場合、宅建業者は速やかに受領していた手付金その他の金銭を返還しなければならない。宅建業者はクーリングオフに伴う損害賠償違約金の支払いを請求することはできない。クーリングオフに関する特約で申し込み者買い主に不利なものは無効である。買い主に有利不利で判断した方がいいね。自ら売り主制限他人物売買の制限。原則宅建業者は事故の所有しない宅地建物については自ら売り主となる売買契約を締結してはならない。まあ仲介はいいってことだな。いいってことが。例外、宅建業者が当該と宅地建物を取得する契約要約を含み、その効力の発生が条件に関わるものを除くを止結している場合、当該宅地建物を取得できることが明らかな場合には売買契約を締結することができる。まあ要はもうちゃんと買って引き渡しがあと住めばいいよっていう状態のものがあればそれはそれでいいよってことか。担保責任の特約の制限。原則宅建業者が自ら売り主になる売買契約法に、売買契約においては種類品質に関する契約不適合責任につき民法の規定により買い主に不利な特約をしてはならない。例外として種類品質に関する契約的不適合責任についての通知期間を引き渡しの日から2年以上とする特約は許される。 1,2 に反する買い主に不利な特約は無効である。その場合民法の規定通りの責任を負う。損害賠償額の予定の制限。宅建業者が自ら売り主となる契約、売買契約において債務不履行を理由とする契約の解除に伴う損害賠償額の予定や違約金の定めをするときはそれら合計金額が代金金額の10分の2を超える 20% を超えてはならない。10分の2を超える定めは超える部分につき無効になる。自ら売り主制限の売り主さん、手付額等の制限。手付ってよくわかんねえ。宅建業者が自ら売り主となる売買契約の締結に際して宅建業者は代金額の 20% を超える10分の2を超える手付を受領してはいけません。手付が支払われたときは相手方が履行に着手するまで買い主は手付を放棄して売り主は手付の売額を現実に提供して契約を解除することができ、これよりも買い主に不利な特約は無効になる。手付金などの保全措置の要否。手付金などの保全措置原則として宅建業者は自ら売り主となる売買契約においては原則として保全措置を講じた後でなければ買い主から手付金等を受領してはならない。宅建業者が必要な保全措置を講じない場合には買い主は手付金等を支払わないことができる。放置。引き渡しと同時にまたは引き渡し後に支払われる金銭は手付金等に当たらずその受領に対して保全措置を講じる必要はない。手付金等の保全措置例外。次の場合、宅建業者は保全措置を講じなくても手付金等を受領することができる。受領しようとする手付金などの額がすでに受領した手付金等と合わせて工事完了前に契約を締結した場合は代金の額の100分の 5% 以下かつ1000万円以下、工事完了後に契約を締結した場合には代金額の10分の1以下かつ1000万以下であるとき、買い主に所有権移転の登記がされたとき、または買い主が所有権の登記をしたとき、手付金の保全措置の方法。工事完了前に売買契約を締結した場合、未完成物件、銀行などによる保証、保険事業者による保険証保証保険、工事完了後に売買契約を締結した場合、指定保管機関による保管、代金額200万円以下、即算式、代金100万以下が代金の 5%、10万、代金額200万円以上を400万以下が代金の 4% 足す2万。代金額400万円超えは代金の 3% 足す6万、
当事者の一方から受領する報酬の限度額、売買の場合、媒介の場合、即算式、代理の場合、即算式の2倍、一件の取引における報酬の合計限度額、即算式の2倍、交換の場合、目的物の評価額に下がるときは高い方を基準にする。空き家の場合は特例として、空き家などは消費税抜きの代金額、交換の場合、高い方の評価額が400万以下の宅地建物を言う。売り主交換を行う者からの報酬限度額、売買の場合、即算式で計算した額、現地調査の費用の額、合計で18万が限度、18万。代理の場合は、1の減額の即算式で計算した額。報酬分は消費税分を除いて代金、税抜き価格をベースに計算する。課税事業者は計算によって求めた額、10% を上乗せして受領することができる。免税事業者は計算によって求めた額に 4% を上乗せして受領することができる。報酬に関する制限、借賃を基準にする場合、合計、賃貸の場合か、賃借、合計額、借主、貸主から合わせて賃貸の1ヶ月分以内、まあ要は敷金、礼金か、依頼者のそれぞれからの受領額、原則として合計して1ヶ月分の範囲内で自由に決めることができる。居住建物の賃貸借の売買の場合、売買の依頼を受けるにあたって当該依頼者の承諾を得ている場合を除き、依頼者の一方からは借賃 0.5 ヶ月分までしか受領することができない。権利金を基準とする場合、居住用建物以外の賃貸借の場合、権利権の授受がある場合、権利金額の元に売買の方法で報酬の額を計算することもできます。この場合、借賃を基準とした場合に比べて高い方が限度額ですね。その他、報酬に関する規制、依頼者の依頼によって行う特別の広告や遠隔地での操作など、依頼者の特別の依頼による特別の費用は報酬とは別に受領することができる。宅建業者は不当に高額の報酬を要求してはならない。監督処分、宅建業者に対する監督処分、指示処分、処分権者が免許権者処分対象が行われた都道府県の知事で聴聞があり、広告はなし。宅建業者に聴聞と広告、聴聞があり広告、指示処分、業務停止処分の場合、免許権者一定の処分対象行為が行われた都道府県の知事、聴聞があり広告もあり、免許取り消し処分、原則として聴聞と広告はなきゃいけない、免許権者のみ。処分権者ね、住宅後貸し担保履行法、貸しって分かんないんだよね。私力、確保義務が課されるのは、自ら売り主として宅建業者でない買い主と新築住宅の売買契約を締結し、引き渡した宅建業者である。私力を確保する義務の対象となるのは、住宅の基本構造部分、構造体力上必要な部分、または雨水の侵入を防止する部分、屋根と、梁、構造材だね。瑕疵、誤費か。瑕疵に関する、誤費に関する損害に限られる視力確保措置。視力確保措置の状況についての届け出は、視力確保措置の状況についての届け出、基準日から3週間以内に免許権者に届けなければならない。売買契約締結の制限、基準日の翌日から起算して50日を経過した日以来、新たに自ら売り主となる新築住宅の売買契約の締結ができないですね。供託書の所在地等の説明、これがちょっと時間ないんで、省略です。